はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。モンスターハンターワールドベータ版、今回はボルボロスを狩猟していきたいと思います。で、キャンプは多分中央キャンプの方がいいかな。こっちの方が早く出会えると思うんで。で、今回はチャージアクスで行きますと。まあ、ボルボロスだったらね、ガンランスの方が良かったかもしれないんですけれども、ガンランスはね、前回使ったんで、今回はチャージアクスで行きます。チャージアックスもね、こうモンハンから離れるとさ、操作方法とか普通に忘れるんだよね。瓶のね、溜め方とか、そもそも瓶へのチャージの仕方とかね、もう全然覚えてなくて。一応ね、トレーニングモードがあるんで、まあ、武器を使うときはそのトレーニングモードで一回やった方がスムーズになるかな。うわ、間違えた。これね、俺よく間違えるんだよね。ツタ登ったらなぜか飛び降りちゃうっていう。で、こっちの方に確か痕跡があったはずなんで、まずは痕跡探しですね。痕跡探しにね、めちゃくちゃ時間かかるとね、20分以内に狩猟できないんですよね。調べてみましょう。シルベムシが痕跡の特徴を覚えました。この調子でどんどん痕跡を探しましょう。まずは足跡を追跡と。またありますね。ガブラスとかかな、これは。飛んでるやつは。これ薬草とか残裂の実だった。もう採取とかがめちゃくちゃ早いですよね。こういうのは特に何もない。ここに足跡。もう一回くらい、こっちの方にも、大体ね、こっちの方に遭遇するんですよね。あれ、もう一回足跡を追跡しないと。レベルアップしないか。これは？これは単なる石ころか。これはスリンガーの弾に使えそうです。離れた場所に撃つことができるんですよ。まあ、スリンガーはね、どっちかっていうと、麻痺ナイフとかで使いたいんで、ちょっと麻痺投げナイフを装備しましょう。ほいっと装備して、でスリンガーで照準を合わせて、投げるという感じになるんで。他何か痕跡になるもの、これも足跡か。レベルアップ。シルベムシが痕跡を追い始めました。緑色の光の帯についていきましょう。はいはいはい。もう一段階ね、痕跡レベルみたいなのを上げないといけないんで。あれ、これは？これも痕跡か？古い縛り付けられた泥みたいな。あ、これも泥か。で、あとは先へ進んで、これでレベルアップ。これは違う敵だね。そう、普通にね、違う敵も出てくるんで。あのね、ディアブロスに遭遇しましたね。一回やってて、ディアブロスはね、強い。普通に突進食らってね、死にました。で、こっちの方かな。とりあえずこの光が追跡してくれるんで、こいつを頼りに行きましょう。砂漠の方で遭遇するかな。そうすると遭遇までにね、ちょっと時間がかかっちゃうと、20分って何気にね、厳しいんですよね。いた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 。ロックオンカメラを使えば、はいはいはい、モンスターを見失わずに済みますよ。このモンスターがクエスト通りに、おっと、さあ討伐を目指しましょう。これで溜めて、シルベムシに隠れてしまう。いてご注意を。赤になるまでちょっと溜めたいな。お
ドラッグ、よし、チャージ、あとは属性解放好きをメインにやる。おダッグ、おー危ない危ない危ない、おーっとダッグ食らった。勝った、頭がね硬いんだよねこいつ。大きな足元とかあんまり当たんないね。ちょっと減ってきたかな。待って、なぜかハリウッドダイブをしてしまった。回復薬グレートもねちょっと時間かかるよね飲むのに。あれもう溜まってない、あれが瓶が。とりあえず瓶を貯める。チャージアクスはね瓶を貯めて斧で攻撃していくっていう感じになるんで、この瓶貯めがね ピョッチった。よし、そうこのねバインドボイスもね結構きついんだよね。モンスターが怒っています、強力な攻撃に気をつけてください。トモくん何やってんだっけ。なんか攻撃してるね、防眼的なやつだね。チャージアックスそんなに相性良くないね。ギャッ、当たった、外したね。痛い、ちょっとピンチ。これはもうでもまだ3つあるから。え、何モンスターが移動を始めましたね。シルベムシを頼りに追いかけましょう。今のうちにちょっと研いでおこう。この滑り降りるとことかすごいよね。ジャンプ攻撃をうまく当てると大型モンスターに乗ることができますよ。とりあえず追え、ここかな。ちょっとマヒラス、いや待って、リンが行って溜まってない。このね滑り攻撃をしちゃうのがねちょっとめんどくさいんだよね。剣を出してスティックを入れながら攻撃すると滑り攻撃みたいなの。あ、泥補充してる。よし、これでちょっと一回巻き出せる。スリンガーで狙いをつけて撃つ。巻きた。ほら、あとはもう属性解放好きを狙う。おった、叩き込む。おお、超えられた。金を貯めろ。よし、痛い、泥があるね。
ちょっと泥の周りはめんどくさいな。よし、起きた。あとしびれ罠とかね、持ってた気がするんだよね。危ない。でやっ、頭がね破壊してくれればねだいぶ楽にはなるんだけど、方向食らうとね割とねよろめく。残り10分か。一応尻尾拝読。剥ぎ取った素材は拠点に戻って武器や防具を生産強化するのに使用します。回復しながら行こう。まあ研ぐのはもうちょい先でいいかな。あとここら辺なんかねボルガノスの溶岩がないバージョンみたいなのが出てきたりするんですよね。ちょっと沼地で動きづらいかな。こういうところは多分ジャンプ攻撃ができるよね。よし、あれなんか食われてる俺。あ、そんなことないか。今からこっちにもひたすら叩き込む。ボルボロス V 破壊。見づらい見づらい、動きづらい。ここは本当に、あ、これはまずいな。おお、今のかっこよかったね。いってー。おりゃ、アングルが良くないけど尻尾に入った。だいぶ弱ってきたようです。おそらく巣に帰って休むつもりです。そうか、結構戦う気満々だと思うけどな。あ、ボルガノスのできそこない名前が分かんないけど、こいつはね結構ね同士打ちするんですごいよねこれ何が何だか分からんけど。結構ダメージ168ってかなりだよね。あれ間違った、こっちじゃねえやお前じゃない。硬い、頭硬い。よーし、クエストクリア。シュラトドスか、どっか行っちゃったあいつ。まあ、剥ぎ取ってもね別に継続はされないんでいいんですけど。土砂流の爪、尻尾、あ、普通に尻尾とか剥ぎ取れんだ。口角、まあ、ボルボロスはね大体10分ちょっとかかりますね、ソロでやると。なのでねもう1匹の方がねきついんですよ。結構ソロだと俺の実力だと無理かなっていうところがあるんで、まあ、これはねちょっとフレとやった時に、動画にしていきたいと思います。じゃあ今回はこれで、終了したいと思います。次回は、最後のもう1頭ですね、やっていきたいと思います。